松尾歩美は、将棋騎士。騎士番号231。初心は晴れ七段門下。愛知県日清市出身。父から、将棋の手ほどきを受けた。1990年、小学3年で、ジュニア選手権小学生の部全国2位になる。1993年、中学1年で、中学生将棋名人戦に出場するも、途中で敗退。ジュニア選手権中部。 東海地区大会中学生の部では、ベスト8に入る。1994年3月、6級で、奨励会入会。1級で2年は余り、足踏みするも、初段から3段を24勝8敗で駆け上がった。1999年、後期3段リーグ入りを果たすと14勝4敗の1位で4段、昇段。3段リーグ1期で4段昇段の成績を収めた、騎士は、 松尾以前は、小倉久志、屋敷、信幸、川上岳の3名のみ、松尾以降も3枚、道達也、藤井聡太のみである。2001年度、新人王戦で優勝するとともに、順位戦 C 級2組で10戦全勝、年度勝率0.744、16連勝、32勝の活躍をし、将棋大賞の新人賞を受賞。2002年、 第43協位戦の予選を勝ち抜き挑戦者、決定リーグに出場。結果は2勝3敗で陥落。2005年4月24日放送の NHK 敗戦対千崎学部戦で敗勢の状況から2歩を打って反則負けをした。テレビ放送される対局での反則負けは珍しく、前年度の豊川隆弘に続く同期戦2年度連続の2歩の 発生ということで話題となった。2006年、竜王戦2組の3位決定戦を制し、1組に昇級。2007年11月、ペア将棋として行われた日本女子プロ将棋協会の棋戦である一例トーナメントに男性として初めて参加。元妻の香里とのペアで優勝した。2008年、第49期王位戦で6年ぶり2回目の大井リーグ出場。 結果は1勝4敗で陥落。2009年、前述の豊川と共に、順位戦 B 級1組に昇級。2010年、第51期王位戦で2年ぶり3回目の、王位リーグ出場。結果は2勝3敗で陥落。2011年3月11日に行われた第61期、B 級1組順位戦最終局は、佐藤康光が最終局を待たずして、 永久上級を決め、残る一枠を、屋敷信之と松尾が直接対決で争う形で、迎えた。対局の途中で、東北地方太平洋沖地震が発生し、避難のために対局を一時中断し、余震が続く中で対局が行われたが、屋敷に敗れ松尾の永久初昇級はお預けとなった。さらに半月後に行われた第24期流王戦一組の5位。 出場者決定戦で1回戦に敗れ、4年在籍した一組からの陥落を余儀なくされた。2013年、第54期王位戦で3年ぶり4回目の大井リーグ出場。藤井武氏、大石直次、宮田敦氏に勝利し、最終局の舐め方正治戦に勝てば、初のリーグ残留が確定すると同時に、行方とのプレーオフに挑むチャンスだったが、行方に敗れ、 三勝二敗の好成績にもかかわらず、順位の関係から陥落となった。2016年、第29期竜王戦二組ランキング戦、準決勝で、安倍健次郎に敗れ、昇級者決定戦に回った。昇級者決定戦では、飯島栄治を下し、四期ぶりに一組復帰を決めた。2017年、第30期竜王戦一組ランキング戦で、深浦一、屋敷、 信行丸山忠久を下し決勝進出。決勝で、羽生義晴を下して一組初優勝した。決勝トーナメントでは、久保敏明を下し、初めて挑戦者、決定三番勝負に進出した。反対の山から勝ち上がってきたのは一組決勝で、下した、羽生義晴だった。挑戦者、決定三番勝負では、第二局を制したものの、第三局で敗れ、 初の竜王挑戦はならなかった。父は物理学者。地元、愛知県で高校に進学するも1年で中退し、上京。自身をかなり人見知りが激しいと語る一方で、大変丁寧な対応をすることでも知られている。2005年、同門である上川香織と結婚するも離婚。医師者等だが、 お手番を持つと振り飛車を採用することもある。序盤研究家として知られ、拒否者穴熊と横太り線手番で、それぞれ松尾流と呼ばれる線形を考案し、他の騎士にも広く使用されている。羽生義治、森下卓楽と合同で定期研究会を主催したこともある。商談規定は、将棋の段級を参照。竜王戦と順位戦のクラスは、 将棋騎士の在籍クラスを参照。松尾歩美騎士データベース、日本将棋連盟。2018年10月3日閲覧。オリジナルの2018年10月3日時点におけるアーカイブ。ABCD、セクシーな男、アキラ王戦24騎士、白鳥白男特別、インタビューボリューム11。ニコニコニュースオリジナル。2020年9月15日閲覧。 プロ棋士、松尾歩八段、声や髪型に関するファンからの質問に照れながらも、丁寧に回答する。ニコニコニュースオリジナル。2020年9月15日閲覧。現役プロ棋士、データブック2016年ランキング1回戦で、三浦博之に敗れ、五位出場者決定戦に回った。残留者の決定は、前期順位の上位者が優先されるため、松尾と同性だった藤井は、 前期の大い挑戦者であった。師匠、七段、商談などなど。渡辺明ブログ。ブログ .go.ne.jp。2020年9月15日閲覧。第48回将棋対象受賞者のお知らせ。将棋ニュース日本将棋連盟。www.shogi.or.jp。2021年4月1日閲覧。 ありがとうございます。